お
そういうのいるからね。あれ、知らんかもしれない。あ、いけるよ。あれ、人事交換多分誰かがなくなったら。働いて働いたらネットしたないよ、あんな前に一緒のとこ行って電話してくることが自分で探せよ。探してして、何としても曜日つけやるから何でもいいやんか。で、探して何としても曜日つけやるに電話してくるから分かるけど、探しませんとスプーンどこや。ありえてるっていう。何でもな。え、わかるの？常連だよ。あれ今の多分あれ両手入れたよ、お客さんの。水やろ。